はい。本当にありがとうございました。最後の最後まで一緒に楽しんでいきましょう。そんなの関係ないでさらみんなで Listen to the music いるもこらもそんなの関係ないでみんなでワンナイトセットで乾杯世界が変わってきたあの場所へ行きたい世界へと私がここで踊り明かした以上、大阪パーティーオーライ系シンガーオフでした。ありがとうございました。